こんにちは、えのき商店です。今日はディーリングウイスキーをご紹介したいと思います。こちら以前もちょっと紹介したかもしれないんですけれども、先日ねこちらのページ編集してたら、おこれは気になると思ってちょっとそれをお知らせしたくてね、動画を撮っております。こちらティーリングウイスキー、アイリッシュウイスキーなんですけれども、これ寝かせてる樽がね珍しいブランデーの樽なんですよ。ほらここにブランデーってあるんです。でそのブランデーっていうとブドウの蒸留させたものを寝かせてね、ちょっと風味とかこう甘い感じのブドウのいい香りがするんですけれども、その残りがみたいなものがねやっぱりちょっとこのウイスキーにも残ってるようです。めっちゃ個人的に美味しそうって思って。でアイリッシュウイスキー自体がね隣のスコッチみたいにそんなに癖がないんですね。なのでその癖がないところにそのブランデーの風合い風味がこうプラスされるっていうのでね、なんかちょっと個人的に最近気になってる一本でございます。でこちらですね、シングルカスクなのもあって、ボトルナンバーがもしかしたらあるものとないものがあるかもしれません。こちら今手元にあるものはボトルナンバーが記載されております。そしてカスクストレングスですね、水で割ってないのでもその樽の風味そのままをお楽しみいただけるかと思います。58.3 度ありますね、結構高めです。ぜひねブランデーカスク自体がほとんどないので、こちらウイスキー通の方にはお試しいただければと思います。こちらの商品、えのき商店のネットショップで販売しております。概要欄にアドレスを記載しておりますので、そちらの方からお買い求めいただけます。ご視聴ありがとうございました。